流しの中にセミ何ゼミだろう。これは普通のセミ。この模様は自然の宝庫ですね。ここは自然観察し放題です。猫手だってばよいただきます。確認サンドうまっ。マジうめい。やばいです。超うめい。まずうまいただいまの時刻8時26分で、気温の方が 24.9 度、湿度 83% です。天気は晴れです。撤収完了してしまったので、段ボールでちょっとまだ時間あるので横になりたいと思います。寝転んで見る景色、心地よい風。青い空と白い雲、こっ
モレビ。これ土地の実です。昨日の夜ゴンっていう音がして車のルーフに落ちてきました。へこんでるかも。大きな土地の木です。